ってるよ。めっちゃでかい声出た。やった。はい、開始早々釣れました。超嬉しい。もう入れた瞬間当たるもんな。さっき結構早めに合わせて当たったの。もうほらほらほら、もうほらほらほら、一回沈むまで待ってみようか。めっちゃ当たってる。ほら、ごめんなさい、飛んでもらった。ほら、ほら、ほら、え、もうパラダイス、どうしよう。めっちゃ釣れる。はい、クチバサ釣れました。めちゃめちゃ当たりがあって面白いです。もう、え、なにこれ、好き。取れてへんわ。わっ、目に虫入った。ちょ、ほんまやめて。虫がパチャパチャしてる。じゃあ帰るか。あれ、急に当たらんくなった。当たってる。へい、ここ住みたいわ。は、あ、ごめんなさい、合わせなかった。ほら見て、見える、このピクピク。ほら拾ってる。いつ合わせかな。イエーイ。なんかこうやってのんびり日が暮れるまでする釣りするはすごい好き。ピッ。なんか小物釣りをさ、本格的に今までそんなにやったことがなかったから分からへんことだらけなんですけど、でもなんかこう一からポイント探したり、分からん時ってすごいなんかワクワクする。言ってること伝わるかな。なんか知らない時ってすごい楽しいよね。なんか自分でさ、こうやっていろいろ見つけていくからさ、時間はかかるけど、それ含め楽しいなと思う。地元のさ、滋賀であんまり小物釣りしてこなかったけど、もしかしたら家の近所とかにもいっぱいいいとこあるんやろなと思う。そう思うとさ、まだまだ知らん釣りいっぱいあるなと思う。楽しい。タナゴをね、釣ってみたいんですよね。あ、でもね、タナゴはそう、うわ、もしそう簡単にはいかへんのかなと思う。多分さ、一匹釣れたらさ、いろいろ見えてくるかもしれんけどさ、一匹釣るまでが難しいよね、釣りって。知らんことの釣りに対して当たりなくなったと思ったら、もう一瞬当たった。あれ、
ょっともうちょい遠くなんだよ。当たらなくなった。当たってる。当たってる。よし、楽しい。釣れました。行きまーす。ああ、暗くなってきた。最近は暗くなるの早いな。鳥がすごい飛んでった。こっち当たらへんかも。ちょっと顔に虫飛んでくる。当たらんね。でかくつけた当たりがあるかだけど、ゴミを。ちょっと移動しただけでこんな当たりなくなったね。なんか好きな場所があんやろな。わからへんけど。魚ってはあるけどな。また。直したらよかった。でも当たってない。行くわ。よし。よしよし。来ました。なんか学生の頃、釣り堀にずっと通ってて、小物釣りの。ずっと延長してやってたな。終われへんねんな、こういう釣り。当たってる。あ、持ってったよ。今絶対見えへんよな今な。でも持ってったよ今。餌まだあるな。当たってる。嘘やろ。落ち着け。ちょっと待つわ。ほら、当たってる。いけるやろ。イエーイ、釣れました。全部で10匹ぐらい釣れたんですけど、今2匹だけ。観察ケースに入れてみました。リリースします。ありがとう。元気に帰ってきました。こんな感じだよ。動物の餌食べれません。確かにこれ食べてて美味しそう。みんなに行き渡るようにして。すごいカモンも集まってきた。